はい、こんにちは、今日も映画行きたいと思います。今日も一本ですね。こちらです。 AI 崩壊、全員出演者が出てる感じです。はい、大沢たかおさんですね。はい、これは本当に10年後20年後こういうことが起きてもおかしくないなって思ってしまう映画になってました。近未来 SF サスペンスというか、2020年ですね。監督入江優さんです。22年目の告白とか撮った人ですね。あの藤原竜也君のから埼玉のラッパーとかですね。はい主演大沢たかおさんで、賀来賢人君で、岩田岩ちゃんですね。3代目ですかこれは。それから三浦友和さん、広瀬アリスさんで、大沢さんの奥さん松嶋菜々子さん。松嶋さんね、ちょっとしか出てないんですよね。松嶋さん出てるからっていうのもあって借りてみたんですけど、亡くなってしまう感じなんで、前半と後半ちょこっと出る感じですかね。はい、なんかあの満足度85度ぐらいですかね。うん、ちょいおすすめという感じで、あとどっちかっていうと展開で、あ、本当に近未来こういうことがあったら怖いなっていうようなお話でした。うん、で大沢さんが、AI善良な心で AI を開発して、それはいい意味で開発するんですけど、それが、ちょっと悪い方向に使われてしまって、大沢たかおさんが誤解を招き逃げなくちゃいけないと、なおかつ誰かを助けなくちゃいけないみたいな、そういう逃亡劇プラスみたいな、そうですね、ハラハラドキドキ系ですかね。はい、三浦友和さんも久々良かったです。でもうちょっとやっぱり松嶋さんの、出番が欲しかったかなっていうのが、まあ個人的な感想なんですけど、そうですね、それぐらいですかね今回。はい、すごくおすすめまではいかなかったですけど面白かったです。はい、今日はその一本でございましょうか。で、まだ見ていない、これでございます。大脱出。そして今日はもうこの2本しかないですね。見てないな。さよなら黒っていう懐かしい、妻夫木くんデビュー当時の犬の話ですかね。はい、そんな感じでございます。ワクチン1回目昨日打ってきたんで、ちょっと、左手がちょっと痛い感じでございます。熱は出なかった感じでございます。ファイザーでございます。はい、以上カズ劇場でした。またねー。